ジョイムギタースクールギターコーチのミツです。今回は分数コードとは何ぞやというのを簡単に解説していきます。初心者の人が好きな曲とかね、弾くときに楽譜とか見ると思うんですけれども、その時に分数コードまたは音コードと呼ばれているのが書いてあると思います。こういうのね。で、基本的にこの分数コードと音コードは同じ意味です。表記の仕方が違うだけなんです。それで例えばね、こういうコード進行があるとします。これはユーミンの飛行機雲っていう曲のコード進行なんですけども、この場合は分数コードになってるんですけど、楽譜によっては分数コードなしでこういう風に表記されていることもあります。で、両方間違いじゃないんですけども、何が違うかっていうのをちょっと解説していきます。まずこの簡単なね、分数コードがないコード進行、これの場合はまず C でしょ。で、次が C メジャー7で、 E マイナー7、次 F ね、で F メジャー7で D マイナーで G7 E マイナー7で F で最後に G7。 弾くとこういう感じになるんですけども、これをそのまま弾いても歌えますし大丈夫なんですが、これをもうちょっとかっこよく弾こうとすると分数コードって言ってね、こんな感じになるんですよ。で、何が違うかっていうと、分数コードの場合はこうやって C 弾くでしょ。この低音の押さえてる5弦のところがルート音って言って、ベースの音になるんですよ。で、これがちょっとずつ下がっていくっていう。で、最初の場合はこの C 弾くでしょ。で、次 B 分の C ってなると、このルート音を B に移して弾くと、なんかベースがこう下がっていくんで、綺麗に聞こえるんですよ。こうやって、こんな感じでね。で、特にアルペジオで弾く場合は綺麗になります。こうで、次は F 弾いて F 分の E ね、これがいいかな。で、 D マイナー、これもアルペジオで弾くとこんな感じで、なんかこんな感じでいい感じになります。で、次が G でしょ。で、F 分の G、 これか。で、Em7、 これもアルペジオで弾くとこのベースが G からこの F になって、次 E になるっていうね。で、最後F で G7 っていう風になります。なので、これをね、全部つなげるとこうかな。こんな感じになって、普通にこうコードを弾くよりも
ちょっといい感じっていうかね、しっとり弾くことができます。なので、例えばこの C と B 分の C。これをコードにすると C メジャー7っていうことなので、どっちも同じ音なんですよ。ただこう普通にこうコードを弾いてね、こうやって。こうやって簡単に弾くか、もうちょっとしっとりと、アルペジオで弾くときに今のをちょっと分数コードっていうか、ルート音をね、ベースの音を下げていって、こうこんな感じで弾くかの違いなので、基本的にはコードは一緒です。ただ最初ね、慣れてないと、なんでこの楽譜だと C メジャーセブンになってるのに、この楽譜だと B 分の C になってるのとかね、いろいろ思うと思うんですが、基本的にそれは、まあ書いてる人の、なんていうのかな、癖なのか、まあ、初心者だったら分数コードよりも、こっちの方が簡単ですよっていう、ちょっと心遣いとかね、そういうことだと思います。で、コードが普通に弾ける、ちょっと弾けるようになった初心者は、こう分数コードみたいなので弾くと、綺麗にアルペジオとか弾けますよっていう、そういう意味合いだと思います。なので、分数コードは、ちょっとややこしいんじゃなくて、分数コードで弾くと、このベースラインが、綺麗にね、こう、とか、加工しながら、一人バンドみたいな感じ。普通だと、ギターがいて、ベースの人がいて、ドラムの人がいるんですけども、それのギターとベースの役を一人でこう、やる、みたいなイメージで、弾ける、コードっていうのかな。まあ、コード進行の時はそういう風に弾けます。なので、分数コードはね、そこまで難しくないんですよ。こうやって、かっこよく弾きたい場合に分数コードを入れるっていうように覚えておくと、そんなにややこしくは感じないとは思います。なので、こうやってね、アルペジオでベースラインを下げながら弾くとかっこいいので、まあ、少し弾けるようになったら、分数コードをちょっと毛嫌いせずに挑戦してみてください。まず C でしょ。で次が C メジャーセブン。で E マイナーセブン。次 F ね。で F メジャーセブン。で D マイナー。で G。G セブン。E マイナーセブン。で、F。で、最後に G7。かな？
チャンネル登録してね。ここをクリックしてチャンネル登録してください。スマホの方はこの下にある登録っていうボタンをクリックしてください。